節約とは裏腹、高額光熱費の原因を暴く。日本のエアコンのエネルギー効率は世界トップレベルです。しかし、建物の断熱性能が悪いため、光熱費がかさみ、快適さは得られません。この問題はエネルギーの無駄遣いだけでなく、健康被害や経済的損失も引き起こしています。具体的には、日本の住宅では必要な部屋だけを冷暖房することが一般的で、このために部屋間の温度差が大きくなり、健康被害のリスクを高めています。さらに、断熱性能が低いため、外から購入した化石燃料によって生成された貴重なエネルギーが住宅の隙間から逃げてしまい、経済的にも大きな損失を招いています。日本の住宅の断熱性能の改善は、健康、経済、エネルギー効率の各分野で大きな改善をもたらす。日本のエアコン技術の高さを生かしつつ、断熱、気密性能を高めることで、真の快適さと経済性を実現できるけどね。